東広島市の情報をお届けするマイタウン東広島、信藤まどかです。東広島市にはおよそ7600人の外国人の方が住民登録をされていて、人口比率でいうと 4.03%、 これは中国地方の自治体で1位なんですね。今回は市内在住の外国人の方が生活をしやすいように支援をされている多文化共生コーディネーターについてお送りするんですが、どんな人なんでしょうか。スタジオには多文化共生コーディネーターの武藤さんにお越しいただきました。武藤さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。私、今回初めて多文化共生コーディネーターを知ったんですが、どんな活動をする人なんですか。はい、一言で言うと、地域住民と外国人の橋渡しになります。橋渡しですか。はい、私は東広島市教育文化振興事業団の嘱託職員です。そして、地域住民と外国人の、交流支援の方を担当しております。はい、何人いらっしゃるんです。はい、私を含め2名おります。そうなんですね。そもそも武藤さんは外国人の方とコミュニケーションを取るようになったきっかけっていうのは何ですか。もともと私自身、留学をしまして、でその後現地で就職をし、働いていました。でその中で、自分自身が外国人であることを経験し、はい、外国人であるがゆえの良くも悪くも疎外感を感じました。はい、どんなところで。はい、その地域 の、 情報が自分だけこう入ってこない、まあちょっとした地域のお祭りの情報をその当日やその後に知ったりとか、そういった時にちょっと残念な気持ちになりました。寂しい思いをされたんですね。でもそういう経験をされた武藤さんだからこそ、今コーディネーターとして大切にされていらっしゃるということはどんなことですか。やはりですね、隣近所にいる、人は日本人であろうと外国人であろうと、やはり交流を持った方がいいと思います。はい、外国人ばかりが頼るわけではなく、日本の人も外国の人に助けてもらえるということはきっとあると思います。はい、地域でいうと自治会がありますよね。はい、ですね、西条住民自治協議会からは、西条自治協議会に、外国人に勧誘のチラシの方を依頼されて、優しい日本語と英語で作りました。これを手にして自治会に入りませんかっていう呼びかけをされたわけですね。そうですね。なるほど、外国人の方が自治会に入るっていうのも大切なことですよね。そうですね、やはり生活のことでわからないこと、ゴミの出し方とか、あと災害時の避難場所とか、そういったことなどのを自治会に入ることによって、知ることができます。自治会からあらかじめいろんな情報を知っておくっていうのもありがたいですよね。そうですね。コーディネーター先ほど2人いらっしゃるというお話でしたけれども、他には普段どんなことをされているんでしょう。はい、私は、生活に役立つ情報発信や、また自治会からの問い合わせや、国際交流イベントの、はい、準備などをしております。本当にいろんなことをされているんですね。こちらにはですね、ポスターがありますが、はい、事業団では10月には国際交流イベント、11月には日本語スピーチコンテスト、11月の6日には国際フェスタがあり、こちらにも出展しておりますので、皆さんご来場ください。こういったイベントを通して外国人の方と地域住民の方の交流が深まっていくといいですね。そうですね。武藤さん、コーディネートをされていてよかったなって何か実感されたことってありますか。はい、今年の夏、竜王自治会の方からの依頼で、夏祭りに外国人も参加できるように英語で案内の方をしました。その夏祭りに5、6カ国の外国人の方が参加してくれて、とても楽しかったという言葉をもらった時です。ね、日本文化の夏祭りということできっと楽しい時間を過ごされたでしょうね。ね、いろんな活動をされていらっしゃる武藤さんですが、最初に橋渡しって言われました。その架け橋がですね、もっと大きな橋になっていくように期待していますよ。ではここでまどかの一言。多文化共生コーディネーターは頼れる存在です。武藤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは次回もご覧ください。